この NGK プレミアム RX っていうのかな、このプラグ、スパークプラグをちょっと交換していきたいと思います。型番はこれです。 BKR5ERX-P95643、これが4つ入ってます。これね、これを入れていきたいと思います。じゃあまず先にここにあるプラグを外していきたいと思います。はい、外します。よし、こんな感じになってます。中はこうか。はい、これ取ってきます。よし、取れた。これは新品と比べて全然違うと思うんですね。こっちデンソーの商品、こっち NG 系。とりあえず今度こっちの私を入れてきます。でこれを入れます。よし、OK。同じようにやっていきます。中は取ったらこんな感じかな。
はい、4本目入れてきます。こんな感じで交換しました。ちょっとエンジンかけてみます。